まだ揺れてる。やばいやばい。これ震度6強とか7いってるよ。何もかも完全に海水に飲み込まれました。ものすごい勢いです。津波が押し寄せ好久哦，好可怕，好可怕，下烂呢！我是不是要回去啊？你不要走，你现在不要移动。对啊，你不用走啊。哦，我要坐，怎么那么久啊？那在那个温泉的人怎么办？对啊，好久哦。ネットから情報を取得すると安全確保に努めてください。津波アドバイザリー発表日時2025年12月8日23時23分各地域の情報